力が湧いてくるようだ。この突きうがてこの突きうがて
ぜこんなことに。者の剣となれ。ここは引きます。覚えていなさい。ランス、大丈夫か？ああ、勝ったのか。ああ、お前のおかげだ、ランス。闇の軍勢を退けることができた。そうか。それは、よかった。ランス！いや、大丈夫だ。大丈夫なわけないでしょ。かなりの重傷よ。ちゃんと休まないと。そんな場合ではないだろう。まだ、あいつを倒していない。ランス、無理は禁物だ。お前が戻ってくるまで、私たちに任せてくれ。その傷で戦ったら死んじゃいますよ。僕たちランス隊が、ランス様の分まで働きますから。そうです。ランス様、任せてください。伊達にランス様と戦場を共にしていたわけではありません。生意気を。だが、自身の部下を信じられないようでは、将として失格だな。はい。大船に乗ったつもりでいてください。ランス様の顔に泥を塗るようなことはしません。レディン、そういうことだ。私が戻るまで、こいつらを頼む。任せてくれ。総員動ける兵をまとめろ。ナーギャを追撃しつつ、戦線を押し上げる。私が一番活躍したんですか？バルディア城の防衛に成功し、その勢いで闇の軍勢を国境まで押し返したレディンたちだったが、戦況は膠着状態に陥る。
そんなレディンたちの前に病床のディゴスから闇の軍勢の本拠地の情報が届く。禁断の地ベルゼリア。レディンたちはかの地へとつながる洞窟へと足を踏み入れる。